名古屋臨海高速鉄道によりますと、名古屋市港区の青波線名古屋競馬場前駅を来年3月12日から江北駅に変更するということです。名古屋競馬場が来年3月に弥富市へ移転するのに伴い、新しい街づくりに馴染む名前として学識経験者や地域の代表者らの意見を踏まえて決めました。青波線の駅名が変更されるのは開業以来初めてです。